どうも皆さんこんにちは、北山カンフージェネレーションです。今日の動画はですね、映像作品集16巻の感想、そしてレビュー動画となっております。映像作品集16巻っていうのはですね、アジカンのね16枚目の映像作品集、まあつまりね DVD そしてブルーレイのことなんですけども、今回僕はですねブルーレイ、購入しましたので、まあちょっとその感想とねレビューなんかしていこうかなと思っております。まあこの今回の映像作品集何が入ってるかと言いますと、アジカンが去年行ったですねライブツアー2020スイカップ2ザ・ソング・オブ・アップルというね、ライブの模様を収めたものなんですけども、このライブですね、アジカンのワンマンではなくて、若手ミュージシャンもね、交えて行われたライブなんですね。誰が出ていたのかと言いますと、東郷清丸、ジュラシック・ボーイズ、加藤周平、羊文学、いえいえ、突然少年、君島大空、ザ・シェフ・クックス・ミー、この8組がですね、アジカンと対バンしたわけなんですけども、まあ、この DVD、ブルーレイにはですね、それらのアーティストの曲が1曲ずつ入ってまして、他はアジカンの曲がね、たっぷり入ってると、そういった内容になっているんですけれども、まあ、こういう、普段こうなかなかね、聴かない、若手ミュージシャンの曲を聴くのも楽しみなんですが、このライブのねアジカンのセトリめちゃめちゃいいんですよ。まあ、ちょっとどんな内容かっていうのをねこちらにちょっと出しておきたいんですけどもね、まずちょっと見ていきましょう。まずですね、UCLA から始まって荒野を歩け、まあ、この2曲に関しては結構フェスでやる流れというかね、フェスでやる曲なのでね、そんなにこう新鮮味はないんですけども、その後のアンダースタンド、代々この2曲が続いてるのがすごくねこうマニアをくすぐるというかね、こうファンの予想を裏切ってくるなって感じなんですけどもね。その後触れたい確かめたいは、まあ最新曲なので、まあ、やるかなという感じなんですけども、その後のある街の群青からのナイトダイビング、この流れもかなりレアなんじゃないかなと思うんですよね。あんまりこうフェスでもやらないし、ワンマンでもそんなやらないかなって感じの曲なんで、かなりこれは嬉しいですね。その後遥か彼方、羅針盤、マジックディスク、この激しい流れいいですよね。羅針盤特に結構レアなんじゃないかなと思います。その後イースター、ボーイズ&ガールズ、まあイースターも結構、まあ、レアというかね、ワンダーフューチャーが出た頃、まあ、その前後は結構やってたんですけども、まあ、最近あんまやってないのかなって感じですよね。まあ、ボーイズ&ガールズは結構そのやる曲なんで、あんまレア感はないですけども、その後十二進法の夕景が来るのが熱いですよね。十二進法の夕景って全然こうライブバージョンというか、ライブの映像に残ってるの少ないんじゃないですかね。なんかスタジアムのね、ライブではやりましたけれども、基本的なこうワンマンとかでもやらないような曲なんでね、すごくこれは嬉しいですね。でその後ダイアローグ、今を生きて、まあ、この2曲に関しても、まあ、フェスでよくやるのでね、そんなこう、意外性はないですけれどもね。でそして2枚目の方のセトリもこう出しておきますけれどもね、1曲目からセンスレス、そしてワールドアパートと、まあ、ファンクラブの曲が続くのが非常にこうファンとしてはたまらないですよね。やっぱファンクラブってこうなんか一般受けはしないけど、なんかクロートファンはすごい推しますよね。なのでその後の、夜のコール、夜のコールも結構好きな曲、上位に入る曲なんでね、嬉しいですね、夜のコール。その後 RRE はね、まあ、結構、まあ、アニメタイアップなんでね、まあフェスでもよくあるよくやるね曲なんであれですけれども、その後惑星をやるのがねかなり熱いですよね。惑星ってほとんどやんないじゃないですかね。僕の知る限りではそんなライブでやってるイメージないですよね。まあ、その後触れたい確かめたいがまた入っていて、UCLA またやりますね。ダイアローグもまた入ってます。で、まあ、マーチングバンドが入ってますね。マーチングバンドもあんまやらないイメージありますけどね。まあ、その後また今を生きて、ボーイズ&ガールズ、まあ、いつものね、最近のアジカの流れですけども、その後リライト、まあお約束というかね、リライトはやるでしょうという感じで、それで解放区ですね。解放区も結構最近の曲では結構その、一般受けしやすいようなイメージなんですけれどもね。でその後ボーナストラックで無限グライダーと君という花が入ってるというね、君つなぎの曲が2曲入ってると。
特に無限グライダー入ってんのレアですよね。なんか結構最近やってるイメージないんでね、結構嬉しいですね。まあ、全体通してみますとね、結構定番の曲やりつつ、あんまりこう最近のライブではやらないね、例えば惑星とか、あとなんだろうな、羅針盤とかね、まあ、大々とかもそうかと思うんですけども、結構ファンは好きだけどなかなかやってくれないなみたいな曲が入ってるので、この映像作品集はですね、買いだと思いますね。でそしてですね、 Amazon で買いますとビジュアルシートっていうものがついてきまして、今回僕も Amazon で買いましたのでね、ちょっとどういうものなのかっていうのをお見せしていきたいなと思います。ビジュアルシートってなんだろうと思ったんですけども、いわゆるまあ写真ですね。まず順番にちょっと見ていきたいと思います。1枚目こちらです。すごい、すげえ反射してるすっげえ反射してますけど、こういう感じかな。すげえライトが、ですね、これぐらいのがいいのかな。ちょっとライブ中の写真ですね。結構暗い写真、暗いというか、まあ黒目なんで、これぐらいかな、これがいいかな。結構いい写真ですね、かっこいいですね。でそして2枚目こちらですね。ちょっと、引きから撮ってる写真ですね。はい、これぐらいでどうですか。結構引きで撮ってるね、ライブの写真でございます。そして3枚目こちらですね、ライブ前にこうみんなで気合を入れてる時の写真ですね。このシーンの写真は結構ねレアなんじゃないかなと思います。というわけでビジュアルシートが3枚入っておりました。それでは早速ですね、見ていきたいと思いますので、ちょっとね今から開封して実際に見た後にまた感想を言っていこうかなと思っております。いやー、いいライブでしたね。見終わりました。めちゃくちゃね、全体的にめっちゃいいライブだったんですけどね、長かったですね。いやー、これ見たらね、235分もあるんですよ、この映像作品集というか、ね、このブルーレイね、約4時間もあるんですよ。長かった。でもね、良かった。そんな作品でしたね。いやね、アジカンはねもちろん良かったんですけどね、アジカン以外のアーティストも良かったですね。特に僕がこういいなって思ったのはですね、東郷清丸さんとね、突然少年の2組が非常に僕は刺さりました。全然ベクトルの違うね2組なんですけど、東郷さんはですね非常におしゃれ、もうなんかなんだろうな、森道市場って感じのね、非常にこうおしゃれなね、いやーなんかシティポップっていうんですかね、ちょっとああいうのも好きなんでね、すごい刺さっちゃいましたね。あと突然少年さんね、もう良かったっすね。もうその東郷さんとはね全然こう正反対のこう衝動を前面に出してるねバンドでですね、まあ銀杏ボーイズとかなんかああいう感じのバンドをね重ねてしまってですね、サンボマスターとかね、こうやっぱこうボーカルの方のこう上半身裸でこうわーって叫んでですね、こう全身で演奏する感じ、しかもその他のメンバーもですね、なんかこうまあオタクっぽいというかですね、まあこうなんて言うんだろう、まあ陰キャみたいな、スクールカースト下の方ですみたいな、ちょっとそういうところに僕もちょっとねシンパシー感じちゃいましてね、ちょっとうわーって感じでしたね。もうなんかこの人たちのね、こう決してそのクラスの中ではねこう光の当たらないところにいるような、いそうなね、ちょっと偏見ですけど、そういうところにいそうな4人がこうバンと音鳴らすとかっこよくなるっていうのがすごいなんかロマンというか、なんかこうグッとくるもの感じちゃいましたね。特にこの2組はね良かったですね。まあ時間のライブなんですけどね。それでいやー、なかなかこうレア曲もいっぱいやってくれてですね、のっけからこう、例えばアンダースタンドとかダイダイとか、なんかこうファンの投票で多分選ばれた曲だと思うんですけど、ファンの人分かってんなみたいな、なんかツボちゃんと分かってんなって感じでしたね。まあ個人的にいい流れだなって思った箇所がですね、遥か彼方羅針盤マジックディスク、
羅針盤からのマジックディスクがこう間髪入れずに始まったんでね、すごくかっこいいなと思いましたね。あとですね、こうワールドアパートとか RERE については僕あのコピーバンドでやあのコピーしてるんで、なんかそういうこう なんだろうなギターとか見ちゃいましたね。なんかどうやって弾いてるんだろうと なんかコピーする時の参考にしたいなみたいな目線で見ちゃいましたね。もちろんそのなんだろう惑星とか、センスレス、まあ、夜のコールとかすげえ良かったっすね。まああと無限グライダーとかなんかもうめったにやんねえと思うんでね、そういう最近の時間がやる無限グライダーとか、なんか昔の曲をなんか今のなんか技術とかその音とかでやってくれるのすごいいいなと、今バージョンが聴けていいなと思いました。まあ、あと全体的になんですけどね、あのゴッチとか北さんとか、特にゴッチかな、なんかすごいねこう笑顔というかね、こう笑いながらというか楽しそうに演奏するんですよ。で昔のライブ映像とかだとなんかゴッチとか特にすごい真顔というかしかめっ面みたいな感じでやってやんぜ的な、こうなんか若気の至りか分かんないですけど、ちょっとそうギラギラしてたんですよ昔のライブとか見ると。でやっぱ今ってかなりこう丸くなったなみたいな、誰目線だよって感じなんですけどあのすごいねこう柔らかい人になって、なんか髪型ももちゃもちゃになって、髭もこうもっさり蓄えて、なんかこうなんかこうちょっとねシワも出てきてね、なんか40代のこう丸さというか、やっぱ角が取れたんだなと思って、なんか笑いながら楽しそうにこう演奏するゴッチとか、ケンさん、そして山ちゃんとかね、俺は見てるだけでねこうグッとくるというか、どんな曲やっててもやっぱそういう楽しそうにやってる、メンバーを見るとすごいね僕は感動しちゃいますね。まあ、清さんはねちょっとなんかなんだろう楽しいのかなって思っちゃいますけどなんか料理作ってる時の方が楽しそうにしてるんでねちょっと偏見かも分かりませんけどもね、あの清さんも楽しそうにはしてましたよ。ただあのやっぱゴッチ北さん、山ちゃんのやっぱ楽しそうな感じやっぱ見てるとグッときますね。やっぱ そういうとこ分かってくれるラジカンファン俺はいると信じてますけどはい、そんな感じの感想でございました。これまた一周するのも、まあ、4時間ぐらいかかるんでね、新エヴァンゲリオンより長いんでちょっと何周もするの大変なんですけど、まあちょっとそのなんだろうな、分けて、前編後編に分けてとかして、見たいななんて、定期的に見たいなと思える DVD、まあ、ブルーレイでございました。ぜひね、アジカンファンの皆さんは買うと思うんですけど、まあちょっとそのまあなんだろうな、アジカンちょっと気になってんだよねみたいな人もしいたら、これちょっとおすすめしたいですね。なんか他の映像作品集よりもなんか最新のアジカン、しかもこうボリュームたっぷりで、見れるので、アジカンのライブって最近どんな感じなんだろうって思う人はね、これちょっと見てほしいな。ちょっとその手軽な価格じゃないですけどね、あの6800円ぐらい、6820円しますんで、まあまあするなみたいなまあまあしますけど、まあまあまあ、まあね、見る機会がもしあれば、見てほしい1枚でございました。そんなわけで、映像作品集16巻の感想、そしてレビュー動画でございました。最後までご視聴いただきありがとうございます。北谷カンフージェネレーションでした。ではまた。